皆さん、こんにちは。今日は意外と知られていない野菜の秘密についてお話しします。特に私たちが毎日食べているじゃがいもの意外な素顔について掘り下げていきましょう。実はじゃがいもにはソラニンという自然の毒素が含まれています。特に緑色に変色した部分や芽には要注意。これはじゃがいもが自分を守るために作り出す天然の農薬なんです。緑色に変色したじゃがいもを食べると吐き気や頭痛の原因に。芽が出たじゃがいもの芽には通常の6倍もの毒素が。光に当たると毒素が増えるため暗所保存が絶対条件。毒があるなんて怖く感じるかもしれませんが、むしろこれは賢い野菜の知恵。適切な保存方法を知っているだけで安全に美味しく食べられるんです。